龍馬市に薩長同盟に貢献した藩士、中岡慎太郎。中岡慎太郎は幕末の土佐藩士。1861年、土佐勤労党に入り、翌1862年には、前藩士山内豊式の警務部隊50人組の一人として、江戸や京都に出て、諸国の志士と交流し、尊王攘夷活動を行った。しかし1863年、豊式が土佐勤労党の弾圧を始めると、身の危険を感じ脱藩して長州に至る。1864年、禁門の変が勃発し、慎太郎は長州軍の駐留隊として参加するが敗北、長州へ逃れる。この経験から薩長との連合と富国強兵、それによる武力討伐を目指すようになる。そこで薩摩の西郷隆盛と長州の桂小五郎の会談により薩長の和解を画策し奔走。土佐勤労党時代の同志である坂本龍馬と共に、1866年ついに薩長同盟を実現させる。この時までに慎太郎は薩摩、長州、太宰府、京都などを行き来し、脱藩から同盟まで約1万5000キロメートル走ったとされている。後編に続く。